んにちは。こんにちは。ハロー。なんだ多分です。プレイドーのスイートショップで遊びます。アイスクリームができるみたいですよ。じゃんじゃじゃーん。じゃんじゃじゃーん。アイスクリームができるみたいですよ。じゃあメルちゃんとアンパンマンに、あとバイキンマンさんに。わかんない。英語で書いてある。作り方。じゃーん。作り方。これが終わってるから。アイスクリームの作り方は。真ん中に粘土を入れるんだね。で、くるくるってやるんだよ。くるくる。はい。それから。アイスクリームはスプーンですくって。こうやってお花とかお顔とかつけるのね。わかった？わかったよ。やってみる？ここにほらお花とかがあるので。じゃあピンクのアイスクリーム。ないよ。ほら出た。はい。これついてるのかな？ほい、出た。これをちっちゃく切って、こんぐらい？こんぐらいがいいって。ここに入れて、よいしょよいしょ。で、これを刺して、もうちょっとでいいか。はい。よいしょ。ね、ちっちゃいんでしょ。いくよ。せーの。反対じゃない？こっちだよ。よいしょ。はい。見せてください。完成。ソフトクリーム完成。じゃあアンパンマンどうぞ。アンパンマン食べてください。ちょっと見えませんよ。いいですか？いいよ。いいよ。はい。美味しくない？美味しくない？見えませんよ。お、上手上手。完成。はい。またピンクのアイスクリームができましたよ。今度は誰にあげるんですか？どうぞ。メルちゃんでした。美味しいですか？ペロ。ペロ痛くなっちゃった。ね、待って。よいしょよいしょ。なんだ？じゃあ半分こに。はい、バイバイ。あと、シンシンの葉っぱ。はい。できたかな。紫の葉っぱ。じゃあね、これでアイスのせます。アイスクリームサンデーを作ります。チームもよいしょ。アイスクリームサンデーを作る。混ぜないでよ。任せて。はーい。ほら。なんかできた。ちょっとってやるの？頑張って頑張って。もういいか？もういい？もういい？いいんじゃない？ちょちょちょく。
アイス食べたいな。もうすぐできますよ。待ってください。もうすぐできますよ。アイスだった。まだできてないですよ。残念。残念でした。はい。よいしょ。食べてもいいですか？まだですよ。まだ作ってますよ。ガチャンコチョン、ガチャコチョン、ガチャコチョン、ガチャンコチョン、ガチャコチョン、ガチャンコチョン、ガチャコチョン、ガチャンコチョン、ガチャコチョン。あれ？あれ？お花がつきましたよ。ほら。お花ってどれ？お花って。お花どれかな？ないんですけど。よいしょ。よいしょ。アイス、お菓子が食べたいんだよ。だからアイスたくさんできるんだよ。完成。どうぞ。はい、いります。私いるよ。よかったよ。食べるかい。食べて食べて。はい。いらっしゃいませ。アイスいかがですか？アイスはいかがですか？お菓子はいかがですか？何のお菓子があるんですか？このお菓子です。それ見えないです。このお菓子です。何ですかこれ？これはハートですか？はい。クッキーですか？クッキーです。アンパンマンクッキー食べれる？アンパンマンクッキー食べれるよ。じゃあ、美味しいですよって言ってます。メルちゃんには何を買ってもらえますか？これです。はい、どうぞ。ソフトクリームいかがですか？はい、メルちゃん食べる？こっちこっちこっち。メルちゃん食べる？メルちゃん食べる？食べるよ。美味しいです。待ってください。待ってください。はい。おかわりどうぞ、ここにありますよ。ありがとう。食べないんですけど。どうぞどうぞ。ありがとう。美味しいです。待ってください。はい、お待ちください。じゃあ今度はおねんどお姉さん作ってください。バナナバナナ黄色いバナナ。緑のバナナになっちゃった。だって。ピカチュウのことが知りたいな。はい。こっちのピカチュウがやってきて、私右がバナナだよ。猫ちゃんじゃん。違うんだってば。バナナできたのだ。だってみかんでしょ。みかんはこっちにあるんだよ、ほら。みかん。これはバナナ。バナナ。あんたこそ。できたんですか、おねんどお姉さん。まだだ。まだだよ。よいしょ。これなんだろう、クッキーかな。じゃあこっちのパフェに。
おしゃれパフェにしちゃいますよ。おしゃれパフェですか？おしゃれパフェ作っちゃいますよ。いいですか？いいですよ。できるかな？牛。なんか上手にできるかな？クッキーが乗って、ハートも乗せて、バナナも乗ったらどうでしょうか？美味しいよ。そうですよ。どうですか？完成。いっぱい乗りすぎちゃう。はい、食べてください。メルちゃんにあげてくださメルちゃん来てください。い。パフェができましたの、どうぞ。はい、どうぞ。じゃんじゃじゃん。じゃんじゃじゃん。パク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 。おいしい？美味しいですよ。美味しいですよ。美味しくできたよ。じゃあおねんどお姉さんにはスペシャルパフェを。スペシャルパフェにハートをつけてあげます。はい。完成。はい、どうぞ。食べてください。美味しいですか？美味しい。これ何ですか？雪だるまですか？そうです。いつの間に作ったんですか？雪だるま。ちっちゃいですね。ちって。雪だるま袋だね。はい、ありがとうございます。はい、また来てくださいね。はい。何作ってんの？ちっちゃいアイス。なんでだ？ちっちゃいアイスがいっぱい乗ってたら美味しいでしなんで？ょ。ちっちゃいアイスいっぱい乗せるんだ。なんでよ。ちっちゃいアイスがいっぱい乗ってたら美味しそうに見えるかもしれないでしょ。のせ。アイスができちゃうかもよ。チュッププンクイ。スチュープープープイって言ったの？何ができたんですか？アイスです。アイスですか？ついてる。あとは紫。紫。はい、完成。じゃんじゃじゃーん。わー、すごい。アンパンマンちゃん食べていいですよ。おいしい。どうぞ。おいしいです。ここですよ。おいしい。美味しい？2人で食べたんですけど。半分こしたんですか？はい。これは美味しそうにできましたね。やったね。完成。はい、完成。こぼれちゃった。なんでよ。ごめんね。いいねよ。こぼしちゃったよ。いっぱい丸いの乗せたのに。ねえ、やだね。じゃあこのお花も乗せちゃうよ。なんでよ。可愛いでしょ。可愛いんですけど。四角が難しいんだよ。もっと丸にしてくれたら。はい。完成。じゃあさ、みんなにまたねやろうか。いいよ。なんでアンパンマンのやるよ。次やるんだよ。じゃあ、おねんどお姉さん楽しかったですか？はい。何が楽しかったですか？このアイスです。はーい。また遊びたいですか？はじゃあみんなにご挨拶をしましょう。また見てね。バイババイバーイ。い。今いつだるま作るんだ。どうぞ。